はいどうも、とある料理屋料理長のピエールです。本日はね、営業中に撮影したのでアフレコにてお送りしたいと思います。まずね、料理の解説をしていく前に当チャンネルの簡単な紹介を。このチャンネルは1年を通じて日本海、特に庄内地方で採れた旬の魚のさばき方やその他刺身や料理など解説を交えながら紹介しております。最新情報のお見逃しがないようぜひチャンネル登録をお願いします。本日は酒好きの方必見、美味しいなめろうを作ろうの回でございます。なめろうってご存知の方多いと思うんですけれども、要はね、新鮮な魚を細かく叩いて味噌とかですね、醤油とか薬味と一緒に混ぜたものです。名前の由来はね、皿を舐めるほどうまいっていうことからなめろうってついたそうなんですよ。はい。で、今お聞きになっていてピンときた方いると思うんですけれども、そうなんです。新鮮っていうのがね、味噌なんですよ。この鮮度がいい状態の時に作るなめろうっていうのがとっても美味しいんですよね。ちなみにこのなめろう、これをですね焼いたもの、これがねさんが焼きなんて呼ばれるそうです。あとなめろうをご飯の上に乗っけてしまえばなめろう丼っていう料理になりますしね。簡単に言うとね、漁師が船の上で作った漁師飯から来ていると思っていただければ分かりやすいかと思います。はい。で、なめろうはね、一見自宅で作るにはちょっと敷居が高い、難しいなっていう感じかと思うんですけども、そんなことはなくてですね、今ちょうど映像で流れてるんですけど、このネギ切りカッターって皆さんご存知です？これね、ちょっとね優れものすぎるので、これはねめちゃくちゃおすすめしちゃうんですけれども、ある料理系の YouTuber さんが使っているので知ったんですけれども、もうねその YouTuber さん一流の料理人さんなんですけれどもね、これをね手軽にみじん切りができるというネギカッターというのね、これがねダイソーに売ってるんですよ。これ聞いた時にね、いやーもうねこれ使うのは邪道かなと思ったんですけれども、だいぶ時短になりますしね。僕時短って言葉が大好きなので、とにかくね使えるものは何でも使っていこうということで即買いしてしまいましたね。でね、こういうのなんか利用していけば本当に自宅で簡単にできるんですよ。スーパーでね切り身なんか買ってきて、それをねザクザク刻んで、それからね生姜、ネギ、しそ、あとニンニクなんかにねごま油入れてもいいですし、そしてね、味噌味にしたり、人によってはね醤油味にしたり、本当なんだろう、特にねルールはないんですよね。もうねポイントは保存が効くように濃いめに味付けをするっていうことぐらいですかね。だからね、本当マイルール作っちゃって、ぜひね試してみてください。で、薬味の分量なんかも結構ね適当で大丈夫です。一応ね概要欄にある程度のレシピ載せておきますけれども、基本的にはねお好みの量で全然構いません。なのでね、今大葉切ってるこのね枚数だってどれくらいにしたっけな、確か10枚とか、だいたい切りのいい数字でやってるんですけれども、少なめに入れてみて足りないようだったら後から足しての繰り返しで作っていけばいいと思います。はい。で、この生姜もね適当でいいです。あんまりね細かいこと考えてもねしょうがないんでね、はい。で、このスパーキングしてるのが、これが味噌ですね。毎度ご紹介しておりますが、我が庄内地方における丸能産の味噌でございます。うちの店の定番の味噌ですね。はい。いつもお世話になっております。はい。でね、これ違うは、分量を決めて作ろうかなと思って一応測ったんですけど、何グラム入れたかちょっと忘れちゃいました。多分ね100ぐらいだったかなと思うんですけども、大体ねこれも切りのいい数字でやってるので、それで足りない分を足していくっていうやり方でやってるので、おそらく100だったかなってちょっとね後で思い出します。それでね、味噌をそのまま具材に入れるとちょっと混ぜづらいので、一度ね別のボウルに味噌を入れて、そこにね水分を少し入れたいんですよ。水分を入れることによって混ぜやすくなるので。で、その水分を何で補うかというと、僕の場合はみりんを入れます。みりんを少し入れます。はい。このね少しっていうのは味噌なんですよね。で、このみりんを使うことによって味噌のしょっぱさをですね少し和らげてくれる、角を取るっていうんですか、みりんの甘さによって味に丸みを出す、そんな役目がありますね。そしたらねゴムベラを使ってよーく混ぜてください。このねよーく混ぜることによって魚の身がですね粘り気が出てきて美味しくなります。
はい、でさっきねちょっと伝え忘れたんですけども、はじめ魚をね刻みましたよね。魚の身をその刻む時により粘り気を出したい人は細かく刻むことをお勧めします。僕はね割と大きめに切ってます。なんだろう、魚の身をゴロゴロで食べさせたいっていうイメージがあるので、そんなにね細かくはしてません。やっぱり味がちょっと薄かったみたいですね。でもねこれでいいと思います。僕はいつもこういうやり方でやってるので、初めにね濃くしちゃうと薄くするの大変なんですよ。なので少し少ないぐらいで作って、それで後から足していくと。でこれね何グラム入れたかは覚えてません。覚えてないんですけど、おそらくねまあ 10g、20g、30g って切りのいい数字で上げていくので、それぐらいじゃないかなと思います。で今ねみりんの他に料理酒も入れましたよね。これはねみりんはあまり入れすぎると甘みが強くなってしまうので、途中からみりんの代わりに料理酒で補いました。さあそれでは味の方はいかがでしょうか。ベストな味になっているか。うまい。こうね味がビシッと決まるときって最高に気持ちいいんですよね。いやー最高最高。お好みで白ごまを、そして僕なんかねごま油をちょっとこう入れて香りを出します。あとはね混ぜて混ぜて混ぜまくりで完成でございます。はい、そしてこう盛り付けて完成になります。さあ実食しちゃいましょう。さあそれではいただきます。めちゃくちゃうますぎ、グーグーグー。いやーこのねしっとりねっとりした味わい、これが絶妙ですね。そしてねこの薬味、これがねいいアクセントになってます。見てくださいこれ。ご飯の上にかけてもお酒のつまみにしてもバッチシですね。とね簡単おつまみ誰でもすぐに作れますので、みんな絶対に作ってくれよな。はいはいはい、いやー終わりましたね。いやー終わったー。なんだかんだ言っていつもまた時間かかるんですよね。さばいて動画を撮って、止めて動画を回してってこれねほんと時間かかる。まずね本日もね大成功だったんじゃないかなと思います。というわけでね乾杯しましょう。いつものようにねお酒でね乾杯したいところなんでしょうけど、コーヒーで乾杯。おいしい。いや酒だったらいいのになーってね、はい、いつもながら思うんですけど、はい、というわけでね本日の仕込みは以上となります。いつもねご視聴いただきありがとうございます。それではまた次回お会いしましょう。おっす。今を思えばもう怖くないさ。